今ですね、私、なんとトイレに行ったんですよ。これ信じてもらえないかもしれないですけど、トイレに行ったんですよ、今。そこでね、ふと口に出した言葉が、なんかこうね、私のね、金銭をプルーンって弾いたんですよ。うん。というわけで、それを再現したいと思います。カモメ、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 喉痛い、カモメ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 、